フェリシダージというボサノバなんですけども、アントニオ・カルロス・ジョビンっていう有名な方が、いらっしゃいましたが、その人が作られた曲で、もともとは歌が入ってるんですけども、歌の内容としては、ブラジル の, スラム街の中のですね、人たちの、悲しさとか夢とかいうそういう歌を話してますけども、thank you.